店内の方に入っていきたいと思います。はい、皆さんやってまいりました。テイスティー延岡で2階の旬懐石しずくさんにこちらやってまいりました。本日ですね、ご紹介いただけますのはしずくさんの、おかみであります川野さんにお話をいただきたいと思います。ではよろしくお願いいたします。お願いします。はい、今日ですね、本当に大阪で、上品でね、こういったお料理をですね、久しぶりいただきますので、私も本当にお食材とかですね、本当に気になってて、もう美味しそうな季節のお野菜、堪能してまいりたいと思います。それではですね、まず最初にこちら、じゃーん、すごい彩り豊かで綺麗ですね。わー、すごい。こちらの方はですね、青いコースということなんですけれども、今日はコースなんです。最初から最後までですね、目が楽しめますし、味も楽しめます。嬉しいです。こちらは、エビとか山菜とか魚介類も、もうふんだんに入っておりますけれど、コーヒーコースというか、こう何か意味があるんですかね。いただいてみたいと思います。楽しみ。本当にあのお箸もですね、凝っておりますね。わー、これこのままこう、そうですね、切っちゃってもいいですかね。上品だ。どれからいただこう、本当に嬉しいです。まずはどれからいただいたらいいですかね。こちらちょっと料理長のお手製のですね、カマスの細手寿司になります。茶色で使います。こちらをじゃあいただきますね。お寿司です。カマスの細手寿司、美味しいです。本当にですね、もうあの私酸味がある料理が好きなんですけど、本当に甘酸っぱくて、お寿司中の上のですね、お魚がとっても美味しいですよ。一口でいただけるので本当にですね、女性の美味しいですね。反応して入りました今。そして次はですね、エビが大好きで、じゃあどうぞ。こちらですね、いいですか、このまま。はい、そのままでいきますね。こちらです。じゃあ、わあ、すごい。エビも本当大きいです。こんなに大きい、大きいですね。うわー、もう一口でいただいちゃいます。このエビはプリプリで本当に新鮮で、もう歯ごたえサクサクです。こんなに美味しいエビを初めて食べました。これはマスですね。お上品に切っておりますね。彩りも綺麗です。ではひんやり冷たくてとっても美味しいですね。そうですね、この季節、今だいぶ暖かくなってきて、ちょっとさっぱりとした味のお料理もご用意しておりますので、夏といえばですね、本当に今夏野菜で甘いんですよね。そうですね、
これたまらないです本当に。もう女性もね甘いのがね、お野菜の甘みが本当に、ね、大好きですよね。ぜひ皆さん来てくださいよ。もう次から次となんかバクバクいっちゃいますから。どうぞ。もうこの器も可愛いんですよ。色が綺麗ですね。このあのね、この食べ物と一緒にこの野菜のこうコントラスト、うん、色がバッチリです。皆さん、今度はじゃーん、フォアグラの茶碗蒸しになるんですね。はい、フォアグラって最初何かなと思ったんですけれど、こちらを開けてびっくり。またここ、じゃーん、うわー、フォアグラだー、すごーい。フォアグラ、皆さんそのまま入っているのを見たことありますか？すごいですね、贅沢です。こちらを本当にいただいちゃってもいいですか？はい、うわ、嬉しい。このまま入って、はい、いただきます。わあ、贅沢贅沢です。嬉しい、うん、もうフォアグラからちょっとなんか贅沢なので、ちょっとフォアグラを中に入ってる。いただきます。おいしい。もうあのフォアグラの香りがあるんですけれど、中にいろいろ具材が入ってるんですね。普通の茶碗蒸しかと思いきや、ね、上に大きい油が、うん、コクがあって甘くて、もう本当優しくなる、ね、気持ちになりますね。もうフォアグラも贅沢にじゃあ言っちゃいますか？ほら皆さん見てください、おっきいですね。あ、贅沢、こんなに入ってるんですよ。いいんですか？しました。本当にあのフォアグラちょっと前食べたことあるんですけど、茶碗蒸しにフォアグラ、もう本当とっても濃厚なんですよ。美味しい。もうこんな茶碗蒸し食べたことがない。自分の中もですね、もうびっくり。一口食べます。濃厚、フォアグラのコクがですね、もうこの茶碗蒸しの中の具とですね相まって、すごい口の中がハーモニーがすごいです。これ絶対必見です。食べてみてください。おいしい。わあ、今度はね、じゃーん、お肉がドーン。わあ、すごいですね。こちらはような県牛の揚げ焼きになりまして、はい、このままですね、こちらマスタード、スニーズ、チーズ、3種類ご用意しております。少しでも3枚ございますので、1つずつ味を変えられて召し上がりいただきます。すごい、はい、嬉しい。野菜の方のドレッシングもですね、うん、あのちなみに鶏の自家製ドレッシングをご用意しております。玉ねぎドレッシングをご用意しております。茶碗野菜にかけて召し上がってください。わあ、すごいですね、皆さん。ね、もう、この器も、器といいですね。お野菜とお肉のね、コントラスト、色が綺麗です。ねえ、まあ、なんか食べるのももったいない感じがしますけど。はい、いただいちゃいます。そしたら、
こちらのしずくさんの、こちらドレッシングかけさせていただきます。かわいい器に入って女性が好きな感じですね。そうですね。うん、こちらのですねオリジナルのドレッシングだそうですよ。わ、美味しそう。あ、生唾が出てきました。こちらは私が大好きな加減じゃないですか。そうです。すごい嬉しい。ここの塩にあのありますよね。いただきます。お塩をちょっと乗せて食べる感じで、すごい。普通のもう岩塩とちょっと違って、炭火からちょっと炭で、炭ですよ。炭でこう、乗せて、いただきます。このお肉もすごいボリュームが、綺麗な色です。カメラマンさんも食べたい感じですよね。いただきます。うん、うん、甘ー。肉汁がじゅわーっと出て本当に甘くて美味しい。皆さん見てください。彩り豊かな、ね、お野菜、ね、トマトとか、ね、すごい、いろいろ入ってますね。すごい美味しそうです。ドレッシングが美味しい。これしずくさんの特製の、はい、美味しいですね。やめられません。玉ねぎドレッシングですよね。ものすごく甘酸っぱくて美味しいです。女性のなんか好きなお味ですね、これは。男性でもちょっと甘酸っぱいのが好きなあなたですよ。まあ、食が進みます、このドレッシング。さすが農業家のね、こちら地産地消を掛け合って化粧品の新鮮なお野菜、ね、歯ごたえがいいですね。わー、美味しい。シャキシャキです。聞こえますか？シャキシャキです。美味しい。こちら、ね、見た目、綺麗で、すごく分厚いです。弾力があって、綺麗ですよ。ね、こちらを、特製のタレで召し上がります。柔らかい。なんとも言いません、しゃべりたくないぐらいの。このお肉は本当にステーキよりも何でしたね。本当にコクがあって美味しい。柔らかいですね。なめられません。本当に美味しいです。器が、いい器が出てきましたよ。髪の
はい、皆さんこちらですね、延岡のもう本当に美味しい地鶏のお野菜、そしてなんとこちらお魚、新鮮なハモです、今日ハモのしゃぶしゃぶがいただけるということで本当に嬉しいです。じゃあいただきます、はい、お上品な感じでいった方がいいのか、そのままの手振りって青い感じ、器自体も凝っておられますね。切り方も上品で、器も綺麗。すごく甘くてですね、美味しいですね。ハモ、しいたけから入れちゃおうかなと思ったんですけど、しいたけから、はい、わー、綺麗な形のしいたけ、わー、楽しみ食べるの。お欲張りなので、全部入れたいところがあるんですけど、私の上品な感じで、女性の方もね、ハモがさサブサブ、ね、サクサクなんですよね。綺麗に、ちょっと楽しみに待つのみです。はい、皆さん、はい、今日ですね、今出来たてほやほやのしゃぶしゃぶ、なんとハモのしゃぶしゃぶいただきます。こちら皆さん見てください。ドーンとズームアップしていただくと、はい、ハモですよ。今こうしてね、こうジューッと美味しいエキスを吸って、ね、弾力があるように出来上がりました。美味しそうです。わー、それでは今から私も贅沢ですけどいただいちゃいます。まずはスープをですね入れちゃう方がいいんですね。こちらはですね、もう本当に濃厚で美味しいスープだそうですよ。企業秘密ですよ。先ほど聞いちゃったんで。美味しそう。もう本当器も可愛い。しゃぶしゃぶ大好きで、もう浜のしゃぶしゃぶっていただくの本当に。見てです。わー。で、いろんな方がそぎ切りをですね、ハモのそぎ切りをちゃんとして、きれいに切れております。いただきます。はい、美味しそう。中がふんわりしてますね。そうですね、本当に美味しい。サクサクなね、歯ごたえもあります、これが少し入っていることによってですね、この弾力ですねが生まれてるんですね。美味しい味です。すごく出汁味で美味しいです。おいしい。ハモ最高です。本当ですね、あのふわふわの中に、本当に
サクサクしている歯ごたえもあってですね、本当に歯も最高で。こちらのスープですね、あー、だし味、いただきます。すごいお上品な味ですね、これ。次から次へと何かいただける、もう、ね、口の中からもっとちょうだいって言ってる味です。おいしい。皆さん、もうこのスープを飲んだら、ね、このだし、ね、飲んだらまた飲みたくなりますよ。これ本当おいしいですね。これはお上品で本当に女性に人気な味ですね。そうですね。うん。いくらでもいっちゃいます。椎茸もそろそろいただきたいですね。椎茸ちゃんと食べちゃいます。綺麗なね、椎茸で本当に、ああ丸くて。山椒ね、こちらの農家で。ね、本当に美味しいお野菜がいっぱい取れますよ ね。全国の方、無病化のお野菜、とても甘くて美味しいんですよ。いただきちゃいます。椎茸の香り、ふわーっとしますね。そうですね。もう口に広がって、もう肉厚でですね、もう弾力があります。もうお肉を食べてるからね。もうお肉厚ですよ。もう椎茸の肉厚をもう一気にいただきます。おいしい。コリコリしてですね、本当においしいです。これぜひ皆さん食べてみる価値大ですよ。おいしいです。はい、皆さん、じゃじゃじゃーん。はい、続きましてはこちら、お刺身の4種盛り、はい、ですかね。うわー、すごい。器もすごい素敵ね。それにもう流れで宝石箱のようにお刺身が4種類もたくさん入ってます。ね、いただきます。はい、こちらの、じゃあ、はい、お醤油と塩酢と梅肉ですね。そうですね。もう一つですね、はい、この汁粉は別にご用意しておりまして、金粉の乗った昆布醤油というお醤油にこぼりのようにして固めたものになります。はい、こちらはお刺身お醤油の代わりに、お刺身の上にのせてみちゃいます。はい、いただきます。はい、いただきます。それでは最初、そうですね、タコ。はい、この梅肉でちょっと挑戦してみます。そうですね。これです、これです。新鮮ですね。甘くて美味しい。すごい弾力と、もうサクサク感はですね、もうちょっと新鮮ならではです。新鮮じゃなければこんなにコリッコリじゃないです。ね、美味しいです。甘い、ね、今日はこちらのカツオが今日初カツオかもしれない。おいしい。カツオって本当甘いですね。本当に単純に甘くて美味しいです。弾力がですね、あるし、もう分厚さが全然違います。でも、そしたら今度はこの白身の刺身、はい、
した桜色です。ちょっとわさびを入れました。何も喋らない。甘い。本当コリコリで甘いですよ。それの中はですね、本当にとろけちゃいそうです。美味しい。こんなお刺身、初めてかもしれません。本当に美味しいです。そして私はここの煮込みはですね、すごいです。こんな上品に、綺麗な金粉で、すごい繊細に作っていただいて、煮こごりで固めています。お醤油、お刺身の上に初めてで嬉しいですね。あの、わー楽しみ。ひこごりの醤油、上に乗せていただきます。もうとろーっとですね、にこごりが溶けてきて、お刺身のこのお魚の甘さと相まって美味しいですね。お醤油はですね、もう普通のお醤油じゃなくて、もう出汁が効いた、そうですね、濃厚な味なんですね。これ聞きたいですね、そのお醤油の濃厚な甘さと出汁。そうですね。本当に少ないですね。これは合います。今から皆さん真似してください。お刺身と合うんですよ。で、出汁が効いたお醤油なので、もうこうなので、お刺身とハーモニーです。こちらはやめられません。はい、でこちらですね、しずくさんの、スタッフさんがいっぱいいます。可愛らしいね、スタッフさんがいっぱいいますから来てくださいよ。はい、今日はちょっとおかみさんがピンチヒッターでもう忙しいので、今から可愛らしい、スタッフさんに代わっていただきます。藤本さんですね、どうぞよろしくお願いします。可愛らしいですね。皆さんの農業家で、こういう衣装を着て、スタッフが、揃っていると、男性もですね、こういうところに、こういう方がいらっしゃったということで、びっくりされると思います。他に何人かいらっしゃるんですよね。そうですね、楽しみの一つになりますよ。それでは今度お料理ですね、運んできていただいたんですけれども、タイラガイの炙りとさすがけでございます。あ、すごい、タイラガイですよ、貝大好き。炙り、土佐の酢が使ってるんですね。うわー、すごい、どんなお上品な器で、しっかりとして、お上品です。ありがとうございます。こちらの上の薬味とうちにかけて、すごい平らかい、すごくボリューミーな感じですけど、肉厚ですよ。いただきます。おいしい。何とも言えません。この上のみょうがですかね。はい、香りがですね、このダイラガイと、ちょっとお酢がかかって、これはお酒のおつまみとかでもいいですね。でもね、懐石料理で、お酒でもよし、おビールでもいいですね。まあ、おすすめです。本当美味しいです。ありがとうございます。
ます、女性の方もですね、はい、ファンみたいなのが大好きな方多いですね。お世話が大好きなのでお世話、わらが綺麗になりますね。はい、美味しい。うん、うん、味です。本当美味しいです。どうも、食べてみない今日は。あとですね、ご飯もですね、出していただいております。わー、お味噌汁とご飯、お漬物まで、すごい。こちらのお味噌汁を早速じゃいただいてみますね。お料理をいろいろ食べた後にはすごくですね、こういうお汁物が食べたくなるんですよね。いきます。コクがすごく美味しい。コクがあります。白味噌ですね。そうですね、はい、すごい、コリコリとした歯応え、美味しいですよ。コリコリします。おしめじめに、そうですね、はい、おいしい、おいしい。だしがすごく効いてます。やられませんね。はい。こちらは漬物、ご飯と一緒に食べた方がいいかな。ご飯が、あ、トウモロコシ、はい、トウモロコシの炊き込みご飯。これはあの季節によってまたその中身が変わる。はい、あ、炊き込みご飯がいろいろ味わえるお店ですよ。お優しい味です。これ本当にあのトウモロコシが甘いですね。そうですね、本当にご飯にこう、ご飯にもう丸ごと甘いです。風味があって美味しい。この漬けまた摂取のこのご飯も、皆さん聞いてください、音がほらサクサクです。聞こえますか。美味しい。漬物とかのご飯がですね、あるんですよね。はい、こちらはデザートですかね。はい、本日がマンゴーのババロアに白ワインジュレがかかっております。マンゴーのババロア。なんだろう、また器がかわいいですね。いいよ、これ開けるんですね、今から。じゃあ開けてみます。わー、すごい綺麗。うわー、これはジュレって言ったんですね。はい、ジュレ、初めてかもしれない。ほら、中身がきれい。ズームアップしていただくって。わー、きれい。で、この器がまた可愛らしいんですね。女性の大好きな感じの。可愛い。これ、中身で食べても、わー、なんか悪い感じがするな。可愛すぎますね。デザートでこういうね、初めてです。こう器にも凝って、そしてこの器自体もひんやり冷たく冷やしていただいてたんですよね。わ、このお心遣いがたまらないです。嬉しいですね、皆さんね。デザートでこういうね、初めてです。こう器にも凝って、そしてこの器自体もひんやり冷たく冷やしていただいてたんですよね。このお心遣いがたまらないです。嬉しいですね、皆さん。私が一番嬉しいかもしれませんけど。マンゴーが入ってる、本当に。おお、綺麗な色。ジュレですよ、皆さん。
おいしい、おいしいですよね。冷たく冷やした中にですね、このマンゴーの香りと甘さが口の中に広がります。ありがとうございます。これから夏ぴったりですね。本当に冷えたのがね、冷たくなりますね。うわ、おいしい。マンゴーとこの下がババロアになってますね。すごい。そしてジュレがかかってるんですね。うん、おいしい。これ何とも言いません。マンゴーが濃厚ですね。でこんなにたっぷりね入れていいですかね。わあ、贅沢。さあ次はスイカね。えすごいですよこれ。きれい、まるで宝石箱っていうのですね。これはすごく美味しい。甘い、それでシャキシャキしてますね。ひんやり冷たくて、そしてこのババロアがふわっとして、ジュレがたっぷりかかっていて、もう本当に何ですかね、これは口どけ優しい甘さです。夢の中に入っていきそうな。本当に濃厚で甘い、おいしいデザートです。おいしいですよ。これ女性に絶対人気ですよ ね、 ですよね。お客様に出した時もちょっと反応が良くて、はい、宝石箱みたいって言われる方がちょっと多いですね。ね、絶対そうですね、はい、もう本当にキュンキュンです。おいしかった。試してみてください。はい、こちらがですね、しずくさんの、ね、これをかわいいでしょ、しずく、ね、本当にこう上からしずくが落ちてきた感じの、ね、かわいいですね、箸置きです。じゃーん、綺麗、かわいく作ってます。ね、これが皆さんね、最適料理、こちら取られたら、ね、こちらならではの箸置きですよ。かわいいです。はい、今日はですね、本当に美味しいお料理をですね、堪能させていただきました、はい、ありがとうございます。このお料理をですね、作っていただいた黒木料理長です。本当にありがとうございます。ありがとうございました。本当にですね、旬の食材、延岡の地産地消テーマに、いろんなお野菜の 甘さと美味しさをですね、堪能させていただきました。はい、今回こちらのものはしずくさんですね、半年間、こちらでオープンされて、はい、2年後が、はい、半年間ですごくですね、お客様が殺到しているそうですよ。またこちら営業時間とかですね、はい、教えていただけたらなと思います。はい、ランチがですね、11時半から14時で、ディナーが、6時から21時ですね。はい、終わりになります。はい、もうそうですね、ランチメニューということで、懐石というと本当にですね、もう豪華な感じで、ちょっと敷居が高いかなと思われがちなんですけれど、今回のランチ懐石でいただきたので、すごく美味しかったです。はい、それでランチがもうフランクリンで、はい、もうゆっくり女性の方々が楽しめる美味しい、またデザートもついてですね、本当に楽しめるメニューで開発されていくんですけど、ね、イチオシのメニューっていうのはこの中で今日は、はい、お昼に一番女性人気なのが2300円のコースで、はい、です。2300円のコースとですね、手頃な、ね、お値段でですね、食することができますよ。そしてまた今回女子会というなんかプランを、はい、6月1日からですね、8月いっぱいまで、大人女子会という、飲み放題付きで、5000円税込みですね、
を、はい、スタートします。まあ、女子がですね好きな、まあ、先ほどデザートをいただいたのが分かるんですけど、すっごくマンゴーの、ね、バラバラとかですね濃厚で美味しかったんですよ。もうフルーツもですねもうねこれ張ってますね、はい、本当にそうですね、うん、すごくあの可愛らしいメルカーに、ね、すごくおしゃれな感じでいただきましたよ。これからですね、またこちらしずくさんの方はいろいろな、ね、メニューとかプランをいろいろ考えられていると思いますけれども、はい、今あのもう来月始まるのはやっぱ父の日がありますので、はい、父の日を挟んで2週間、そのグループには、最後の食事がか、ミニ海鮮丼か、海鮮巻きで、選べるようになっています。はい、ミニ海鮮丼とかいいですね、はいはい、もうやっぱり父の日って男性ですから、そうですね、はい、もうボリュームがある海鮮丼とか美味しいですよね、はい、まあ、ぜひあのお子様、ね、今聞いておられるお子様とかですねお父さんにプレゼントしてはいかがでしょうか、まあ、父親ならで は, な, ではなくてもですね男性の方でいいですよね、はい、恋人同士でもいいですね、楽しみですねこれから。はい、場所はこちらのホテルメリーズさん後の、はいはい、エイステティの岡さんですね、はいはい、そちらの2階にあります、はい、海鮮料理ですね、はい、うん、本当にあのあのこちらのシェフがもう本当に手をねもう本当にいろんな料理を考えて、手作りですね、ぜひ堪能してみてください。本日は本当にありがとうございました、はい、ありがとうございました。系のドレッシングです。先ほどのサラダにですねこうかかっていたもう本当に玉ねぎの甘さとですねこちらの手作りの独自の秘伝のドレッシング、じゃあこちらにありますよ。わー美味しそうですね、オレンジドレッシング。でこちらはまたかかってますね、バンバンジードレッシング。そして先ほど私がいただきました玉ねぎドレッシングです。で3種類ありますね、わーどれも食べてみたいです。今日のこの玉ねぎの濃厚な甘さが私気に入りました、美味しかったです。でこちらのお店はずっと入っていくとですねお部屋がたくさんあるんですよ、ね、こちらですね、このお部屋が桜の部屋ね、かわいらしいですね、うん、でアットホームな感じで暖かい感じですね。7人が入られる、ね、お座敷もあるんですよ、うん、家族とかの団体様、ね、忘年会、新年会ですね、こちら取り上げください。風の間ですね、うわこちら本当に広いですね、ゆったりね広げますね、あはい、今回本当にですね、海鮮さんの、ね、イメージが変わりましたよ。もう本当にあのランチとしてですね、気軽に、ね、もう美味しい料理を堪能することができました。本当に癒されました。鈴木さんの方はですね、ただいま女子会の先ほどの案内がありましたけれど、ね、こちらの運動会の運動弁当とかですね、はい、です。こちらの日向門川フェアで、ね、こちらの料理長自ら食材を吟味されたという旬の食材をふんだんに使用した懐石料理をご用意できました。こちらの5000円の、ね、先ほどの、ね、メニューですね、美味しかったです。でジュビアにただいま掲載されている、でジュビアというと有名な雑誌です。じゃーん、こちらに、ね、こちらの私服さんがここも、ね、出ております。
こちらなでしこ御膳、じゃあ1980円ですね。前菜とかですね、何種類もついてですね、最後デザートで1980円、ね、前日までご予約でされるといいということですね。ぜひ皆さん楽しみにこちらの来てくださいね。